春の一部エディオクエストのセイテモです。今回はですね、すごいこの季節ね、雨がめちゃくちゃ今日は晴れてるんですけど、雨がめちゃくちゃ降って梅雨の時期ですよね。こんな風にね、多肉がじゅれちゃってね、こうまあ腐ってきちゃうと、ね、初心者の方とかね、こんなんよくあってどうしたらいいのかわからないのかというね方のために、今回はなんでこうなるのか、どうしたらいいのかっていうのをね解説していきたいと思います。はい、というわけでですね、まずなんで腐っちゃうのか、じれちゃうのかっていうのをね、簡単な原因をね、ご説明するんですけども、基本的には根っこが根腐れしていって、でどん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 ね、根っこが腐っていって水あげられなくなって、しかも葉っぱ濡れてるので、そこで細菌うようよ湧いて、死んでいくっていう感じの流れになります。でね、梅雨の時期って葉っぱ基本的に濡れてると思うんですけども、雨とか降ったら、でそんなね濡れた表面には細菌がもうワイルドになってて、うようよ湧いてくるんですよね。でそこでちょっと元気がな、葉っぱの根っこが、腐っていって元気がなくなると、すぐにね腐っていっちゃうっていう感じになります。でね、このね負のスパイラルがあってですね、まず根っこがね、あの排水性の悪い土に植わってる根っこが、まあ、酸素足りなくなって腐っていっちゃうんですよね。そしたら葉っぱが弱ってきますね。水吸えなくなっちゃうんで。で、その葉っぱがですね、弱ってきた葉っぱがさっきも言った通り細菌にやられますと。でですね、根っこって葉っぱに水をねあげてるんですけど、それだけじゃなくてね、同時に土をね、土からも水を吸い上げてるんですよ。根っこがちゃんと張ってて、葉っぱもちゃんと生きてたら、土をね、どんどん乾燥させていってくれるんですけども、同時にね、根っこがなくなっていくと、その機能も失われちゃうので、どんどん悪循環でね、水はけ悪くなって、酸素、根っこに行き渡らなくなってっていうので、どんどんね、もう一気にいっちゃうっていうことになっちゃいます。はい。でですね、これ基本的にどうやって、これを、防げばいいのかっていうと、置き場所もありますね。雨ざらしに、雨ざらしはいいんですけども、通気性の悪い場所ですね。通気性の悪い場所で、雨がね、ちょっと止んでも、風が当たったら、割と表面は乾いてくれると思うんですけども、それがないと、本当にずっと水浸しになって濡れっぱなしだと、こういうことになりやすいです。はい、というわけでですね、やっぱり土大事ですねということでですね、これね植え替えて3年ぐらいもっと経ってるかなぐらいの、かなり植え替えしてないやつで、もうかなりね中が通気性悪いことになってると思うんですけど、これどんな土になってるのかちょっと見ていきたいと思います。はい、はい、こんな感じですね。もともと根っこがすごい張ってたのに、かなりねもう腐っちゃって、もう何も根っこ残ってないのが、はい、わかるかと思います。これね、もともと、目の粗い、賢者の土で植えてるんですけども、やっぱりね、どんどん、通気性、腐葉土とかね、腐っていっちゃったりとか、赤玉土もね、潰れていっちゃったりして、通気性どんどん悪くなってくるので、こんなにね、粗いように見える土でも、やっぱり通気性はすごく悪いってことに、なってきます。はい。でですね、こういうふうに、根っこが、腐って落ちちゃって、ほぼほぼ、もう、この根っこが、こっちのね、周りにあった葉っぱを、こう、支えて、水を供給して支えたんですけども、でも葉っぱ、こっちなくなっちゃったんで、もう、この根っこの力が足りなくて、こっち側すごい、ダメに、水がね、足りなくなっちゃったんですね。支えれなくなっちゃったんです。で、根っこがなくても、ギリ、大丈夫な、分だけが生き残ってるっていうことになります。はい。というわけでですね、じゃあ、植え替えしていこうと思うんですけども、どんな土がいいのかっていうところですよね。やっぱり、通気性と、保水性が、両立できた土がいいっていう感じで、しかもですね、梅雨の時期、特に排水性、通気性が重要視されます。というかですね。はい。で、これですね、一応、この賢者の土をですね、使って植えていきたいと思うんですけども、これね、中身こんな感じで、かなりね、微塵もかなり抜いてあるので、目詰まりしにくいっていう感じですね。一回、土を混ぜる段階で、目の細かい網でかなり微塵をなくしています。はい。というわけで、これに植え付けていきたいと思うんですけども、そこにではですね、バラ土、こんな感じですね、敷いて、で、その上にですね、この高さまで、この賢者の土を敷いたものがあります。でですね、これに、ここにポンとね、置いて、で、この女神の土っていうやつを、上に、これね、こう保水性のためにかけるんですけども、あんまり、すごく、水はけが好きな、植物だとこれいらないかもしれないですけど、梅雨の時期以外のね、ちょっと乾燥気味の時にはこれ割と重宝するので、保湿してくれるのでね、これは、おすすめです。はい、というわけでね、これをちょっとここに出していって、で、
ここにね、まあこれ根っこないんで、根っこあるときはね、こうやって一緒に植えていくんですけど、まあもう根っこないんで、こんな感じでポンとね、置いちゃって、で、これで、はい、植え替え完成ということになります。でね、こう、まあ2年に1回ぐらいは植え替えてあげないと、こう根っこがね、全然土が、水がはけが悪くなって、こんな感じで、根っこが、もう一気にいってるんですよね。これ一気に根腐れしちゃうということになります。でですね、はい。で、まあ、水やりの時期、水やりのタイミングなんですけど、まあ、梅雨の時期は、あげなくていいんですけども、ほとんど。で、まあ、その目安にもね、この女神の土、上にかけると、なりますよ、ということでですね、こちらにご用意2つあります。これね、一番上が女神の土になってるんですけども、水やりのタイミングは、女神の土がこれくらいまで乾いたら、水をたっぷりあげるということになります。でですね、まあ、色が変わるんですよね、水をあげるとこういう風に、すごいわかりやすいと思うんですけど、真っ黒にね、こう、色が変わってくれるので、このね、色を見て、水やりのタイミングを見るのが一番いいと思います。基本的には晴れた日だと、まあ3日に1回とか、3日かに2日ね、来たらもうこれぐらい乾くんですけど、梅雨の時期とかね、5日、1週間以上水あげなくても、ここまで乾かないのがね、一目瞭然なので、その時にね、まあ梅雨の時に、変な時に水をあげちゃうっていう失敗もなくなるので、はい。梅雨の時期のね、お水をあげちゃって、追い打ちをかけるということがなくなっていいと思います。はい。でですね、まあ、梅雨の時期、特にね、多肉はすごい根っこにね、水が、空気が来てないと根腐れしやすいんですけども、逆にですね、こういう夏型、これケープバルブ、球根なんですけども、こっちはね、かなり、そういう根腐れにも強いです。あまりね、そもそも、そんなに、たくさんの根っこを張らさないというのがありまして、こっちね、こんな風にぐちゃっと、もう中にね、根っこが巻くぐらい、これ、ハウルチャーとか、根っこ生えるんです。そしたら、その分、やっぱり空気の必要な量が増えちゃいますよね。でも、あんまり、なんですかね、根っこが、ここまで多くないような球根とかだと、必要な酸素の量も減ってくるんですよね。なので、まぁ、ちょっと強めだったりとか、まぁ、そもそもね、葉っぱもすごい大きいので、どんどんね、水を吸うんですよね。すごい水を吸うってことは、まあ、その分乾燥も早いので、通気性も良くなるという感じで。はい。ちょっとこれはね、強いです。はい。加湿には。はい。でですね、ちょっと言い忘れたんですけど、置き場所ですよね。基本的にハオルチアとかは、まあ、半日陰とかで、置いて、まあ、こっちもね、まあ、ちょっとは、真夏のあたり、梅雨のね、雨が降らない時とかは、まあ、半日陰ぐらいでちょうどいいんですけども、このね、日当たりだけじゃなくて、この、どこに置くか、地面ですね。それ、ここね、網に全部置いてるので、すごいね、乾きが良いんですよ。はい。もちろん、ここにね、スリットというかね、まあ、ちょっとボコボコもあって、ちょっとはね、通気性はあるんですけど、下が網と網じゃないとか、と、っていうのと、あと、地面の下の方に置くか、棚の上に置くか、で、全然こう、土の乾きが違ってきます。なのでですね、まあ、ぜひ、できたら、こういうのね、鉢物、まあ、特にプラ鉢とかはそうなんですけども、ちょっとね、地面から、ちょっと上げたところに、網とかスノコとかを敷いて、その上に置くっていうのがおすすめです。受け皿はね、いいんですけど、まあ、お部屋の中で使うものだと思ってください。受け皿はね、まあ、水が垂れてこなくていいんですけども、地面に置いてるのと同じで、通気性がね、まあ、非常に悪くなるので、まあ、梅雨の時期とかは、もうお外で管理して、もうお外の湿度で管理するするんだったらもう基本的に受け皿はない方がいいです。で、お部屋の中でまあ汚したくない時にだけ受け皿を扱うように、しましょうっていう感じですね。はい。こんなのもですね、かなりこれ夏物ケープバルブなんですけど、水玉模様がですね、すごい綺麗なやつが多かったりとか、はい、こんなんですね。とか、あとね、水玉も葉っぱの模様も面白いですけど、どんどんね、球根が上に出て増えていくっていうタイプもあるので、こんなんとかね、かなりお部屋に置いてたらいいと思います。これ基本的には日当たりがすごい強いところでも大丈夫なんですけど、逆にね、お部屋の中とかでも、全然ちょっと葉っぱが大きくなったりするんですけど、別に徒長じゃなくて、これってまあ、ケープバルブ全般に言えることなんですけども、十数年サイクルで環境が日陰になったり日当たりになったりするっていうのがあって、両方に適応してるんですね。なので、葉っぱは大きくなりますけども、それは正常な、はい、正常運転ということでございます。はい、というわけで今回、梅雨の管理についてご説明させていただいたんですけども、ちょっとね、まだまだ
いろいろ話しきれてないところもあると思うので、わからないことがありましたらですね、ぜひぜひ下のコメント欄で質問していただけるとですね、バンバン答えていきますので、でね、ちょっと分量の多いような質問でしたら、また動画も作っていきますので、ぜひぜひコメントお願いします。でですね、はい、賢者の土とかですね、こういうケーブルワルブ、ハウルチャーとか、はい、ネットショップの方でも販売しておりますので、リンク貼ってありますので、ぜひぜひそちらも、チェックしてみてください。というわけで、今回はご視聴ありがとうございました。ハッピープランティング！